ただき乗っていただきます。はい、起こしていただいて、はい、後ろの方もうちょっと待っててください。はい、じゃあ乗ります。はい、乗ります。せーの、1、2、はい。はい、リラックスして乗ってください。ではこちらのまで来てください。この黄色いラインでストップお願いします。はい、じゃあそこでストップお願いします。で、ちょっと待っててください。はい。そしたら丸いセンサーの確認するところまで来てください。もうちょっと後ろ先。はい、ありがとうございます。はい、乗ります。せーの、1、2。はい、肩の力、リラックスしてください。肩の力とか、足の力、体の力抜いてリラックスで乗っていただくと、まっすぐ立てます。はい、ではこちらまでお願いします。こちらまでお願いします。フォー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 はい、じゃあこのラインでストップお願いします。はい、ストップです。はい、そこでストップお願いします。じゃあ音楽でスタートになります。皆様一斉にスタートしていただきます。約2分間のフリートークをお楽しみください。それではいきます。ミュージックスタート。Zij kan doen dat dit. Pas wat zijn. Ja, nou, maar not zo is de man. No, maar doe maar. Jullie